はい、おはようございます。今、7時ですね。じゃあ、朝食の方を食べていきたいと思います。では。はい。じゃあね、今8時過ぎなんですけど、これからチェックアウトできたら、ちょっと近くでお土産買って、今日は、ね、どうしようかな。薄い峠の方に行こうと思ってるんで、で、軽井沢の方でちょっとお土産買って、その後、お昼ご飯どっかで食べて、帰宅したいと思います。では。はい。じゃあね、無事お土産も購入できたんで、予定通り軽井沢の方に帰りたいと思います。予定としてはね、途中でちょっと、ガソリンが、帰ってる途中に足りなくなりそうなんで、一回給油だけして、その後、薄い峠を通って、アウトレットまで向かいたいと思います。では。
トゲと言ったらシルエイティブ、ね、青い。本当は間近で写真を撮りたかったけど、今回はパス。さあ、まもなく薄い峠に入っていきます。イニシャル D コースのスタート地点はどこだっけ。多分この辺なんだよね。
じゃあちょっとお土産とか買いに行きたいと思います。一応ね、お土産ばっ、お土産を目的に来てるから、ね、あんまり買い物する気はないんですけど、まあいろいろ見てみようと思います。ちょっと一通り回ってね、なんかフローズンレモネードっていう美味しそうなのがあったのでちょっと買ってみました。これはパイナップル味なんですけど、ちょっといただきたいと思います。口に入れた時はねレモンっぽい味がするんですけど、後味がね、パイナップルなんで、ちょっと不思議な感覚ですね。とりあえず一通りお土産とかも買い終わったんで、次の目的地に行きたいと思います。はい、ということで、車の方に戻ってきました。じゃあね、これから、軽井沢駅前にあるらしい、チョコレートのお店に行きたいと思います。ちょっとこっからわざわざ駅前まで戻るのはめんどくさいんですけど、お土産で欲しいのでちょっと行きたいと思います。では、はい、じゃあね、お土産も買えたのでそろそろ帰宅しようと思います。一応ね、今からナビではさっき見た時は2時間ちょっとってなってましたけど、まあ、交通の状況がちょっと分かんないんでどうなるかは分かんないですね。まあ、その前にちょっとお昼ご飯を横川の方で食べようと思います。では出発します。
ラウンド後ろにつけるか。休憩も終わったんで、今からぼちぼち帰りたいと思います。現在の時刻は12時52分。まあ途中でトイレ休憩とか挟んだりしながら帰りたいと思います。では、じゃあね、今関越に乗って上里で寄ろうと思います。トイレ休憩とちょっと飲み物を補充しようと思います。2車線だとか3車線になって気持ちがいいです。じゃあ今から家に帰宅します。ナックファイブが聞ける環境っていいっすね。なんかね、さっき Google マップ見たことで、この先で速の取り締まりがやってるとかなので、まあ自分は法定速度以下で運転してるんで問題はないんですけど、だからかっ飛ばしていく人が多いんですよ。この辺りでその取り締まりの情報が余裕があったので左右
宿を取ろうと思った時にはもう全部自分が手の届く範囲の宿は全部なかったですね。なので来年は、まあ、機会があったら熱海に行けたらいいかなと思ってます。じゃあここ左折してインターから一般通りに行きます。はい、じゃあインターを降ります。動画見てくれた人ね、もしかしたら今後もこういったような動画作ったりすることもあるかもしれないんでね、その時はまた見てください。ではご視聴ありがとうございました。チャンネル登録評価お願いします。あと Twitter、Instagram もやってますのでフォローぜひぜひお待ちしてます。バイ。